ガールズグループ NiziU が、韓国に入国した後の近況が公開された。1日午前、NiziU は自主隔離解除前の検査をするため、ソウル市内の保健所に到着した。1月19日、極秘裏に韓国インチョン国際空港に到着した NiziU のメンバーは、今月2日までの2週間、自主隔離をする中、隔離期間終了の前日に自主隔離解除前の検査をするため、スタッフと共に保健所を訪れた。メンバーの多くは黒い帽子とマスク姿で、5人以上の集まりの禁止によって4から5人に分かれてマネージャーに誘導されながら現場に到着。安全のためにビニール手袋をつけて検査に臨んだ。またこの日の現場には何人かのファンの姿も見えた。この日の検査で陰性と確認された場合、NiziU メンバーは2日午後12時に隔離解除される。一方、NiziU は4月7日にダブルタイトル曲の日本セカンドシングルテイクAピクチャー、ポピンシェイキンが発売される予定になっている。BTS、防弾少年団ダイナマイト着用衣装を前澤友作氏とヒカキンが落札。約1700万円。収益金は新型コロナウイルスで苦しむ音楽業界の支援に役立てられる。ヨジャチング、ガールフレンドソウォン、ナチスのマネキンに抱きつく写真を掲載し物議に。写真はその後、削除。21ミンジ、ブラックピンクのAs If It's Your Lastが21のデモ曲だったと明かす。レコーディングも準備していた。KBS パクミョンスのラジオショーにて。